選び抜かれた白バイ隊員たちが地元の誇りをかけて年に一度技を競う第35回全国白バイ安全運転競技大会。さてまずは隊員たちを支える白バイを紹介しよう。 VFR800、VTEC や ABS などの最新技術が数多く盛り込まれているハイスペックモデル。頼もしい相棒として取り締まりなど白バイ隊員たちの日常勤務を支えている。今回の大会で見事優勝を果たしたのが茨城県警察本部交通機動隊の精鋭たち。大会に出場した選手たちによるライディングのデモンストレーションをご覧いただこう。2003年10月4日と5日の2日間にわたって茨城県ひたちなか市にある安全運転中央研修所にて全国白バイ安全運転競技大会が開催された。大会に出場する全ての隊員や審判員、チーム関係者、来賓などを迎えて華やかに開会式が行われ、競技大会が幕を開けた。大会初日の最初に行われたのはバランス走行操縦競技。この競技の目的だが、白バイ乗務員たちはあらゆる道路において常にバランスを保った状態で走行できる操縦技術が要求される。白バイの運転に最も大切なバランスの技術をパイロンスラローム、8の字走行、小道路旋回、ナローコース、回避制動などによって競われた。お願いします。およし。
100番鹿児島県警代表鶴田選手がスタートしました。距離 OK。54、距離 OK。バランス走行操縦競技の結果はご覧の通り。大会初日の2種目目はトライアル走行操縦競技。この競技の目的だが、白バイ乗務員たちは常に変化する交通環境の中で瞬間的に最適な判断と行動を求められる。トライアル走行は予測されない危険な状況に遭遇した場合に、それに適した判断とマシン操作を行うことができるようにする基本的な訓練の一つである。自然の地形の中に設定したセクションを走行し、足つき、着地、転倒などが減点対象として採点され、トライアル走行操縦競技が行われた。トライアル走行操縦競技の結果はご覧の通り。